大家猜猜看我们在哪里？今天晚上是5月30日，这边有一场花火表演，大概晚上7点20分开始。我们这个时间已经要启程，到5、6点的时候就全满了。刚才大家应该有看到，后面已经有人在铺垫子。这个垫子啊，在全家便利商店买500多日币而已，我们也有买1块，还有简单的配备就是矿泉水、一些零食。那全家也有烤肉串啊、热狗啊之类的。我们从北千住车站出来，走到这里大概20几分钟，可以期待一下晚上。再来，我们要走第2段路了，已经从上面河堤上面下来第2段，再看跟大家走到哪里。这边看到陆续很多人都在这里，已经选好了地点。那我们也在。我们也在这个小树的边边，这边可以遮阳，选的地点。这边有我们准备的零食，还有买的这个地垫，就是500多日币的地垫。现在时间大概是5点10几分左右。看一下现在的人潮，旁边这就是厕所。我们选了一个位置很接近出口的，到时候散场的时候就直接从这边楼梯上去就可以散场。人越来越多了，这边人一直陆陆续续的在进场，从来都没有停过，一直在进场，一直在进场。现在的时间是6点20几分。日本这边已经有夕阳了，来看一下人潮。7点20分要开始，那现在大概还有1个小时的人潮，已经几乎都快要满了。In case of medical emergency, please tell nearby staff immediately. The venue is getting crowded now. We expect the area to be even more crowded. 几乎快满了，排厕所的人也很多啊。月亮出来了，老板，现在时间几点？现在时间是6点40几分，月亮出来了。那我们来看一下太阳快下山了。太阳快下山喽！太阳快下山了，然后月亮已经出来了。人潮已经快要满了。太阳、月亮，等一下可能连这个黑色的柏油地都会坐人哦，坐满满的人潮。我们再看一次夕阳，夕阳蛮美的。好哦，现在的时间是日本时间晚上7点整。很漂亮的晚霞，然后呢，人潮真的很多。等一下可能博园路都会坐满了，还是陆陆续续有人在进来，非常多。如果认真看一下对
对面的河岸啊，也是满满的人潮哦。对面的河岸，对面河岸也是都是人，但是晚霞真的很漂亮。それではもう一度伺ってみましょう。皆さん準備はよろしいですか？ありがとうございます。さあ、カウントは10秒前からです。それでは皆様ご一緒に。点火10秒前。9、8、7、6、5、4、3、2、1、
往前走，往前走，趁着这会儿。It's a flesh wedding. Tu veux passer à la fin?
。また、橋の上や階段付近で立ち止まっている方、この付近の立ち止まっている小川はおやめください。皆様ご協力をお願いします。橋の上で立ち止まって花火を見ている皆さんにお願いします。橋の上で立ち止まって花火を切ることはできません。その場所での観覧はご遠慮ください。皆さんのご協力をお願いします。比较震撼的。ちゃうとです。君から見た僕はきっと友達の友達。縮んで見て笑顔があれならもう恐ろしい。君を惚れさせる黒幕立ち止まらずにお進みください。歩行者が通ります。歩行者の通路です。
近で立ち止まらないよう下流方向へお進みください。下流方向へお進みください。ご協力お願いします。はい、下流方向へお進みください。はい、この付近で立ち止まらないようご協力ください。緊急動線となっております。立ち止まらないようご協力お願いいたします。立ち止まらないようお願いいたします。ご協力お願いします。はい、この付近で立ち止まらないようご協力お願いします。この付近で立ち止まらないようご協力お願いします。はい、こちら緊急動線となります。後ろへお進みください。緊急動線となっております。この付近で立ち止まらないようご協力ください。この付近で立ち止まらないようご協力ください。この付近で立ち止まらないようご協力ください。はい、この付近で立ち止まらないようお進みください。はい、この付近で緊急動線
協力お願いします。はい、この付近、出入り口付近となっております。飲料水、出入り口付近となっております。立ち止まらないようご協力お願いします。立ち止まらないようお願いいたします。出入り口付近となっております。はい、この付近で雨のご観覧はおやめください。ご協力お願いいたします。はい、この付近で、出入り口付近となっております。この付近で、雨のご観覧はおやめください。ご協力お願いいたします。はい、出入り口付近となっております。トイレを開けてください。トイレを開けてください。トイレを開けてください。はい、相談室隊員混雑しております。前の方にゆっくりとお進みください。はい、この付近で出入り口付近となっております。この付近で離れのご観覧をおやめください。はい、お帰りの際、気をつけてお帰りください。集まってからとなっております。前の方に入場をお送りとお進みください。離れのご観覧をおやめください。お帰りの際のご入り口となっております。この近所でお願いします。この先頭の視聴者の方が先頭に妨げとなります。この近所は立ち止まらないようご協力お願いいたします。この近所は立ち止まらないようご協力お願いいたします。この近所の離れのご観覧をおやめください。はい、この近所の離れのご観覧をおやめください。この近所は立ち止まらないようご協力お願いいたします。はい、相談室となっております。また出入り口となっております。お帰りの際の出入り口となっております。この近所で、この近所で立ち止まりますと、このご乗車の方は通行の妨げとなります。この近所で立ち止まらないようご協力をお願いいたします。
おい、サンド。おい、それ人のケツ。おい、それ人のケツ。おい、さ。次お前の番やぞ。ちょっとややるとや。ブラ。いや、嫌なんですよ。あんたトルコ人死んじゃった。かっこいい。かっこいい。俺絶対見る。いや、見てんのお前。お前ここでいいや。絶対加える。うわー。うまいこれ、やばいこれ。うまいこれ、ちょっと離れてください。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 いや、これ花火大会いや、これやる。俺も絶対こう。最高。好き。お前の手口好き。いや、これいいね。マジでいいな、花火。お前は花火けど、嫌だ、ついたけどな。
車の車内インターベーターがあります。このすぐの車のまただしお前あれできるやつなくていい安定してください。車内を開けてください。外の後で多分前さついてるこの方と思います。コーデリアスじゃなかったコーデリアスじゃなかったコーデリアスやった迷った今。今ね迷ったな。殺されるな。おおいいね。青いいね。心臓に切れた。こ
大変混雑しております。階段付近、混み合っております。ただいま、前に進むもありますので、お帰りの際は、前の方に続いてゆっくりとお帰りください。大変混雑しております。立ち止まらないようご協力お願いいたします。はい、この先大変混雑しております。前の方に続いてゆっくりお休みください。はい、階段降りる方、立ち止まらないようご協力お願いします。階段降りる方、立ち止まらないようご協力お願いいたします。はい、階段降りる方、カメラの使用をおやめください。階段降りる方、カメラの使用をご遠慮ください。ご協力お願いいたします。はい、階段付近、カメラの、階段付近降りる方、カメラのご使用はご遠慮ください。お願いします。階段降りる方、花火のご観覧をおやめください。はい、階段降りる方、花火のご観覧をおやめください。